皆さんこんにちは。知のための認知症予防動画です。今回はデイサービスで最も人気が高い間違い探しです。空間認識能力と集中力を鍛える効果があると言われています。絵が左右に並んで表示されます。左右の絵で3箇所違うところがありますので、どこが違うのかを当ててみてください。回答時間は90秒です。全問正解を目指して挑戦してくださいね。それでは早速始めましょう。1問目です。街の人たちの過ごし方のイラストです。違うところを3箇所探してください。答え合わせです。まず一つ目は、釣りをしている人のバケツが消えていました。二つ目は、カモの位置が変わっていました。そして三つ目は、折れ線グラフが途中から消えていました。気づきましたか？さまざまな日常の暮らしを表したイラストでしたね。2問目です。七福神の一人、大黒様のイラストです。違うところを3箇所探してください。答え合わせです。まず一つ目は、小判が消えていました。二つ目は、口ひげが消えていました。
そして3つ目は帽子の模様が小さくなっていました。大黒様は内出の小槌を持っているのが特徴で、財運や幸運のご利益があるとされていますね。最後の問題です。お菓子の家のイラストです。違うところを3箇所探してください。答え合わせです。まず一つ目はマカロンのクリームが増えていました。二つ目はドアにあるドーナツが消えていました。そして三つ目は煙突の穴が消えていました。見つけることができましたか？かわいいお菓子のお家でしたね。食べるのがもったいないですね。以上で問題は終了です。いかがでしたか？この動画で使用した間違い探しは、知の種のホームページで無料プリントとして配布していますので、そちらもチェックしてくださいね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。